親愛なる皆さん、新しい5次元での生活について考えてみたことはありますか？これまでの私たちの生活は3次元の世界でのもので、その範囲内での生き方しか知らないというのが現実です。それはまるで狭い檻の中で過ごしてきた鳥が突如としてその扉が開かれ、広い世界を前にして戸惑うようなものです。果たして私たちが選ぶべき道は安全で慣れ親しんだ檻の中での生活なのか、それとも未知の世界への大胆な一歩なのか。皆さんが長年にわたって受け入れてきた現実、それは実は一方的な情報や視点に基づいて形成されていることをご存知でしたか？私たちの周りの世界は目まぐるしく変わっています。そしてそれに伴って私たちも変わるべきです。多くの人々が生涯を通じて政府によって守られガイドされてきたと信じています。しかしその裏には、限られた資源や情報を与えることで私たちの考えや行動をコントロールしようとする動きがあったのです。親愛なる皆さん、真実を伝える時が来ました。私たちの周りには常に全ての人が豊かで幸せな生活を営むための資源や財が十分に存在していました。しかし過去の間、それを掌握し利用してきた闇の勢力がこれを独占し、私たちの手の届かないところに保持してきました。しかしこれからの時代、大きな変革が訪れます。世界の多くの政府や権力が揺らぎ、その役割や影響力が地域社会やコミュニティに移り変わる兆しを感じるかもしれません。その中で新しい時代をリードし、コミュニティを立て直し、皆さん自身の役割を明確にすることが求められます。崩壊の後の混乱や困難を乗り越え、新しい社会を築くための指針となる人が皆さんの中にもいるでしょう。現在の世界の状況を考えると、多くの人々が感じているように、パンデミックの影響が収束した後、日常の生活が徐々に正常に戻りつつあると感じられるかもしれません。しかし実際のところ、私たちの生活や社会はこれまで私たちの目から隠されてきた新しい技術や知識の導入により大きく変わっていくでしょう。近い未来、仕事の多くは先進的な機械や技術によって効率的に行われるようになり、人々は多くの余暇を持ち、より豊かで充実した生活を送ることができるのです。これから私たちが目の当たりにする情報の中には、長らく私たちの目から隠されてきたものも多く含まれています。実は、学校で学び、教科書で読んできた歴史には、実際に起きた出来事と一致しない部分もあったのです。その事実に気づくと、これまで信じてきたことの真偽に疑念を持ち始める方もいらっしゃるでしょう。特にここ数年にわたり政府の提供した情報や説明を信じて行動してきた多くの方々は、新たな真実が明らかになることで深い内省や自己の見直しを迫られる状況に直面するかもしれません。こうした真実に対する新しい認識の中で、皆さんは多くの人々のサポートや助けとなる存在としての役割を果たすことになるでしょう。実際、数年前に真実を先に認識し、道しるべとしてその役割を果たし始めた人々がいます。彼らが気づいていた情報や真実は、これから段階的に公になる予定です。その情報が公然とされる際、私たちの社会は大きな動揺や変革を迎えることとなるでしょう。皆さんが果たすべき使命は、この変革の中で人々を導き、サポートし、未知の領域への道を照らすことです。皆さん、長い日々や現状に疲れを感じている方、または変化を心から待ち望んでいる方も多いのではないでしょうか。そんな皆さんへ、変化が間もなく訪れることをお伝えしたいと思います。毎日の生活の中で心を落ち着かせる瞑想の時間を持ちつつ、時折自然の中に足を運ぶことで心と体のエネルギーレベルを高めることができます。また
混雑した場所を避けることで身体的なストレスを減少させることができます。さらに考え方や価値観が似ている仲間たちとのつながりを深めることで地球全体の良好なエネルギーを維持するサポートとなるでしょう。5次元の生活を理想とする皆さん、その理想の生活を心の中で具体的にイメージしてみてください。そしてそのイメージした新しい世界を私たち一人一人が築き上げることで多くの人々に示すことができます。5次元はもうすでに皆さんを待っています。勇気を持って新しい次元へとステップを踏み出す準備はできているでしょうか。近い未来、皆さんの親しい人々や家族もこの新しい世界に目を覚ますでしょう。その時、彼らが新しいステージへと進化する手助けが求められることになります。残念ながら進化の道を選ばない人々やこの時代を乗り越えることなく地球を離れる魂も存在します。そのような多くの変動にもしっかりと心を構えておきましょう。そして私たちが住む地球自体もこれまでの様々なダメージからの回復を求めています。しかし心配は不要です。なぜならその回復をサポートする新しい技術や方法が次々と明らかになってくるからです。皆さん、何も恐れることはありません。最近、多くの人がメインのニュースメディアから得られる情報に頼りがちですが、それらの情報の中には真実の姿から大きく離れたものも多く含まれていることを意識してください。しかしながら現在真実を伝えるための多くの新しいニュースチャンネルが徐々に現れ始めています。従来の大手ニュースメディアが影響力を失っていく中で、これら真実を追求するニュースチャンネルが今後多くの人々に支持されることでしょう。光は確実に勝利しており、真実は適切なタイミングと方法で大衆に慎重に伝えられています。実際、過去に起こったある種の不正行為や邪悪な行動は数ヶ月や数年を経ても広く知られることはないかもしれません。また私たちのところには経済やお金に関する質問を持つ多くの方からの声が届いています。ここで皆さんに強調したいのは、心配する必要はありませんということです。近い未来、皆さんには生活を豊かにするための必要なものがきちんと提供されるでしょう。地球上のすべての人々が幸福で十分な富を享受し、健康に長生きすることができる豊かさが実際に存在します。以前から言われている3スコアと10年70年という寿命の考え方は現実とは異なります。今後、多くの人々が健康な状態で自分自身が望む期間、長生きすることが期待されます。皆さんが心の中で不安や恐れを感じる瞬間があるかもしれませんが、深呼吸をしてしっかりと地に足をつけてください。すべてのことが順調に進行していることを知ってください。実際、光はすでに闘争を乗り越え勝利を収めています。生活の中で小さな障害や困難に直面することもあるかもしれませんが、そのすべてを乗り越えた先には保証された美しい未来が待っています。豊かさ、健康、そして長く満足のいく人生はすでに皆さんのものとなっています。皆さんはこの宇宙の中で真の主権者としての役割を果たしています。地球という惑星は皆さんの手によってよりよく美しくされることでしょう。私たちは皆さんのそばにいつも存在しています。皆さんが支えや助言を求めるとき、私たちを頼りにしてください。心からの愛と祝福を皆さんに送ります。私たちはシリウスからの声、光のメッセージを伝えています。
Thank you.